今回は AI を使ってノートの記事を一瞬で無料で作成する方法を解説します。ノートを使われている方も多いと思うので、記事を作成する際にですね、 AI を活用して効率アップをしていただけたらなと思います。今回使用するのは Google AI Studio です。こちらは最近 Gemini 2.5 Pro というモデルが搭載されまして、出力のトークンが 65,536 まで飛躍的にアップしました。これはですね、理論的には10万文字以上可能ですが、時間制限みたいなものもありまして、僕の体感では5万文字ぐらいが妥当なラインかなと考えています。8万文字とかなってくるとタイムオーバーみたいな感じで途中で途切れることがあったので、今は5万文字までがセーフティーゾーンかなと考えています。まあ5万文字の記事を書く人っていうのはまあそうそういないと思います。ただですね、ワードプレスとかで記事を作成する際はブロックエディターのコードを出力させることもありますので、その際は結構5万文字とか普通に行きます。 JavaScript とか使うとですね、すぐにそれぐらいは行きます。ですが今回はノートの書き方ということでお伝えしていくので、ここで5万文字使う人はなかなかいないでしょう。で、記事の書き方としてはもうめちゃくちゃ簡単。例えばですね、こんな風に入力してみました。ノートの書き方を記事にして、もうこれだけで行ってみます。これで実行を押します。そうすると最初にシンキングに入り、このような思考プロセスが表示されます。こういう風に考えていますよというのを見せてくれて、この後に出力結果が出力されます。こんな感じですね。で、これがですね、結構精度も高くなってきていて、間違いも少なくなってきています、昔よりはですね。ただ一部注意点がありまして、ソース元の時期期間がですね、2024年とかが結構拾ってきやすい、最新の情報っていうのをまだソース元として持ってない可能性があります。なので、こういった記事の書き方というのはですね、今最新の情報にちゃんとなっているかっていうのはきちんと確認した方がいいと思います。なってなければ最新の情報でと伝えることもできるんですが、一つ、まあ、裏技というかありまして、いろんな記事を参照してこちらに投げてですね、記事を書いてもらうという方法があります。ここではそれは詳しく触れませんが、そういった方法もあります。で、今あの一言だけでこのような記事を作成してくれました。初心者向け読まれるノートの書き方完全ガイド、魅力的な記事作成の9ステップということでね、こんな感じでタイトルがあって、でちゃんと見出しとかリストとか作ってくれていますね。で、ノートの場合ですね、見出しレベルは大見出しと小見出しの2つしかありません。 H2 タグと H3 タグですね。なのでこちらで記事を書いてもらうときは H3 以下は使わないようにしなければいけませんね。まずこれ、このままコピペでいけるのかっていうところを試していきましょう。こちらの3点リーダーからコピーもできるんですが、ちょっと邪魔な文章が入っちゃってますよね。この最初に AI の応答のメッセージが入っちゃってるので、まあこれすべてコピーしてノート側でここだけ消すか、もしくはここだけ記事の部分だけコピーしてノート側に貼り付けます。そうすると PC の場合、こんな感じでもう整形済みの表示がされます。これはですね、Google AI Studio の方ですでにマークダウン記法という構造になっていまして、このままノート側に反映されるような仕組みになっています。Google AI Studio では出力方法がマークダウン、プレーンテキスト、HTML、ブロックエディターのコードなどなどですね、扱えるようになっていまして、基本的に最初はマークダウンで出すようになっています。そしてそのマークダウンの場合、そのままノートに貼り付ければ、こういった太字とか、こちらは込み出しですね。とか、こちらは大見出しとして設定されています。なので、もうこのような簡単な記事であれば、コピペで完成します。そして最近の AI は精度も高い。今、3397文字がですね、ものの1分ぐらいで出力できました。で、ここからですね、ファクトチェック、まあ、ちゃんと合ってるのかっていうのを確認して微調整をしていく。で、手動で微調整もまあいいんですが、少ない場合ならですね、いいんですけど、微調整もですね、この AI に任せた方がいいです。というのも、人間が一部だけここ訂正したとしますよね。すると、周りとの整合性がずれる可能性があります。全体的なニュアンスが変わってしまう場合があります。一部を変えたことによって、例えば前の関連している箇所っていうのもですね、変えなければいけない場合というのはありますよね。その場合、自分でやるとですね、もう頭がこんがらがると思うんですよね、最初は。
なので、ちゃんと AI に、ここはこういう風に修正してって頼んだ方がですね、あと、周りとの整合性もちゃんと意識してねとか言えば、修正した箇所に関連する部分はちゃんと変えてくれます。さらにですね、自分で直すと誤字脱字のリスクが出ます。今の AI はですね、ほぼリスクありません。誤字脱字。表記揺れはあります。例えば YouTube の Y だけ大文字とか小文字とかそういう表記揺れはまあ稀にありますが人間よりは正確です。でまあこんな感じでずらーっと出て、まあ先ほどはですね一言で言いましたよね。ノートの書き方を記事にしてと。ここの時点でもう少し詳細に伝えることもできます。こういう構成でとか、見出しだけ伝えるとか、そういうこともできますね。あと、こちらのシステムインストラクションズというものが Google AI Studio にはあります。これは記事の書き方の設定ですね。まあ、このチャット全体の設定を決めれる箇所。チャット GPT とかだとカスタム指示と呼ばれるものだと思うんですが、ここにですね、設定をしておくことで自分の好みの記事を毎回再現性を高く出力してくれるようになります。例えば僕の場合ですね、ブロックエディターのコードを書いてもらうときとかは、まあ、このようなブロックエディターコード整形指示書というのを用意していたりします。で、ここにはですね、整形のルール、こんな感じで書いてねとか、英数字の半角維持とか、あとはコロンは全角にしてねとか、半角スラッシュは中点に置き換えてねみたいなことのルールをこのように事細かに決めています。こうすることで毎回自分の狙ったような記事を作成してくれやすくなります。あとはここに例えば表記揺れ対策として毎回自分が使う言葉で AI に出させると表記揺れをしてしまうようなことってありますよね。例えばここは英語使ってほしいのにいつもカタカナで出しちゃうとかいうときはそれをちゃんと書いておけばいいです。何でもいいんですけど表記揺れリストみたいな感じで作ってまあ YouTube は YouTube にしてねみたいなこういうことを書いておいてそれを中で表記揺れリストを参考にしてこういった表記はしないようにしてくださいって書いておけばそういった対策もできます。漢字の間違いとかですね、いろいろあると思うんですが、そういうのも設定しておくと毎回毎回手動で直したりしなくていいので楽です。今回はノートということでこれぐらい簡単な説明にしたいかなと思いますが、もういよいよですね、人間が一からタイピングをするというのはなかなか効率が悪い。今まではですね、AI が書いたブログっていうのはなんかバレるというかちょっと変。あとソースが間違えてるとかっていうことが多くありました。しかしですね、今は AI の使いこなし方によってそれらは防ぐことができます。まあ最新の情報を持ってきたければ、ここに最新の情報を参照記事として貼っておくとかいうこともできますし、こちらのシステムインストラクション図にですね、そうすればその記事を参照して AI は記事を書くようになります。他にも AI が書いたのってなんか自分と口調が違うんだよねとかいうこともあると思いますが、それらもすべてこのシステムインストラクション図で設定しておきます。自分の書いた記事っていうのをこちらに貼るか、もしくは一度ですね、システムインストラクションズ用の指示文というのを、それもまた AI に作成してもらうという手があります。例えば自分の記事をもうここにブワッと貼るんですよ。何十個でもいいんで、貼って、この記事の書き方から特徴を分析して、口調などをまとめ、システムインストラクションズ用の指示文にしてくれって言えば作ってくれます。自分の特徴を表す指示文を作ってくれるので、それをこちらに追記してですね、やれば自分の口調を真似てくれます。まあ、100% にするにはかなりの記事の量がないと難しいかなとは思うんですが、なるべく近づけてくれます。そうすることによって属人性も保たれます。なので使い方ですね、要は。AI にポンって丸投げして、それで終わり、だけどうまくいかなかったではなくて、もうこういったシステムインストラクションズとかを使いこなして、調整してですね、やっていくと、もう一からタイピングする必要がないと気づくと思いますね。あとは画像とかはちょっと差し込めないんですけど、例えば画像挿入位置を置いといてねとか言えば、こんな感じでこういった文言を入れてくれるようになったりとかですね。例えば、そこのプロンプトも用意してねとか言えば、こんな感じでやってくれたりもします。で、ここの画像だけ画像生成で作成して、ポコンって入れればですね、記事の装飾も簡単だと。あとは、太字のルールとか、他にも、色のルールとか、こういう時は赤文字を使ってねとかっていうのも全部設定ができますので、そういったのを使いこなすと、理想の記事を毎回効率よく書けるかと思います。まあ今まで3000文字とかって、早くても1時間とかかかると思うんですよね。たまに速度自慢とか見ることもあるんですけど、まあ30分で書けますよとか。
でも AI に書かせたら1分ぐらいなんで何十倍と違うわけですよ。それで、で正確だし誤字脱字ないし、まあ、構成もですね、ちゃんといつもの自分の書き方の構成とかも設定しておけば、いやー AI に書かすと構成がぐちゃぐちゃでねーとかっていう愚痴も出ないと思います。もうブログ書く人は確実に AI は導入した方がいいというか、しないとみんなもう AI 使ってるんで、これからどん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 取り残されていくかと思いますね。今 AI の進化がすごくてですね、まあ5万文字ぐらいだったらポーンって簡単に出せちゃう時代になりました。でそれによってですね、 AI の進化によってさらにその AI の進化も早くなると思うんですよ。まあ、思考の能力が高くなったことにより、また入力トークン出力トークンのアップによって AI の学習スピードも早まるはずなんですよね。なのでどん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 早くなっていき、今まで2年かかっていたことが1年になり半年になりっていう感覚で、もう来年には全く刷新された性能になっているかもしれないし、最近は動画生成もここに入れられたりとかですね、どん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 進化しています。プラットフォームの成長スピードも格段に上がってますね。目に見えてわかるほどに早まってます。昔だったらこんなに早くできなかったと思いますね。プログラムとかも全部もう AI を主流としてやっていると思うので、一からコードを書いてる人なんてもういないと思いますね。書いてたらやばいです。もう何事もテキスト生成におけるものに関しては一から書いてたらもうやばいです、時代的に。ということで今回はですね、 AI を使ってノート記事を爆速で無料で作成する方法をお伝えしました。僕はこのような沖広 AI クリエイティブというスクールを運営しておりまして、まあ、AI 返信動画講座とかプロンプト集を販売していたり、動画編集の爆速化講座、素材を無限に生成する錬金術メソッドとか、講座作成のための講座とかですね、いろいろ講座を展開しています。今後はですね、ワードプレスとかブロガー向けの講座なんかも考えていますので、ぜひ一度ですね、概要欄のリンクよりこちらのホームページをご覧ください。今回は以上になります。それではまた。